7セグメント LED を光らせる方法5選。難易度が低い順に取り上げていきます。7セグメント LED の基礎についてです。7セグメント LED は8つの LED が数字の形に並べられたディスプレイです。通常の LED と同様にアノード、カソードを電源につなぐことによって LED を光らせることができます。7セグメント LED は主に2種類あります。アノードコモンとカソードコモンです。8つすべての LED のアノード、カソードをそれぞれ電源に接続すると合計16本も接続することになります。これでは面倒なのでアノードまたはカソードのどちらかを1つにまとめた構造をしています。アノードをまとめた接続タイプをアノードコモン、カソードをまとめた接続タイプをカソードコモンと言います。この動画では直感的に分かりやすいカソードコモンの LED を使います。カソードコモンの7セグメント LED には8つのアノードピンと実質上1つのカソードピンがあります。カソードピンは2つありますが、実際に配線するときは片方で問題ありません。7セグメント LED の回路を組む時の注意点です。LED は必ず抵抗と直列につないで使用します。電流が流れすぎると LED が壊れてしまうからです。電源が 5V の時は200から300オーム、3V の時は100オーム程度の抵抗をつなぐといいでしょう。使用する LED によって違う場合もあるので、きちんと抵抗値を計算したい場合はこちらの動画を参考にしてください。では抵抗をどこに入れますか？まとめた部分に入れれば抵抗は1本で済みますが、このようにつないでしまうと光る LED の個数によって明るさが異なってしまいます。明るさを均一にしたい場合は LED ごとに抵抗を取り付けましょう。次に0から9までの数字を表示させることを考えましょう。7セグメント LED の8つの LED には A から G とデジマルポイントの名称が付けられています。1を表示したい場合は B と C を光らせればいいですね。点灯させる LED を1、消灯させる LED を0とするとこのように表で表すことができます。これを心理値表と言います。また、点灯させるときを1、消灯させるときを0としましたが、これは正論理と呼ばれます。逆は不論理です。では、実際に7セグメント LED を光らせてみましょう。なお、この動画では以下の条件で行います。実際に配線して0から9の数字を表示させてみます。先ほど紹介した心理値表を見ながら配線します。1が点灯、0が消灯です。カソードコモンの LED を使うので、1はプラス 5V、0はグラウンドにつなぎます。0、1、2、3、4、5、6、7、8、9、つなぎ替えるのめんどくせえ。そんな悩みを解消してくれる部品を難易度2で紹介します。つなぎ替えるめんどくささを解消してくれる部品、それは7セグメント LED ドライバまたはデコーダと呼ばれる部品です。7セグメント LED をつなぎ0から9に相当する4桁の二進数を入力すると、その数字を表示するためのデータを7セグメント LED に送ります。二進法がわからない？お帰りください。10進法は0から9の10個の数字を使って数を表すのに対して、二進法は0と1だけで表す方法です。0と1しか使えないので、0、1と数えたら次は桁が1つ繰り上がって10になります。4桁の二進数では0から15までを表すことができます。また、その数字が10進法なのか2進法なのかわからなくなるのを防ぐため、小さく数字を書いたり B や D などの文字をつけて表します。7セグメントドライバには 74HC4511 や TC4511BP などがあります。4511が7セグメントドライバであることを意味します。その証拠に単に4511で検索すると見つかります。A から G を7セグメント LED につなぎ DGBA に二進数をインプットします。ここでは先ほど述べた正論理で考えるので、1はプラス 5V、0はグラウンドにつなぎます。例えばこう表示したい場合はこのようにつなぎます。でもまたつなぎ替えるのはめんどくさいので、スイッチを押したら1でプラス 5V、スイッチを押してなかったら0でグラウンドにつながるように回路を作ってみましょう。回路はこのようになります。
スイッチを押していないときは抵抗を介して 0V に接続されます。抵抗をつないでいるのに 0V になるのと疑問に思うかもしれませんが、この抵抗には電流が流れていないので V=RI の法則からこの抵抗の端子間電圧は 0V になります。この結果、入力端子とグラウンドは同電位になります。スイッチを押したら抵抗に電流が流れるため、この抵抗には電圧効果が発生し、入力端子の電位はプラス 5V になります。電圧効果は抵抗に電流が流れ、抵抗の両端に電位差が発生することを言います。スイッチがオフでグラウンドにつなげる使い方をする抵抗をプルダウン抵抗と呼び、スイッチオフでプラス 5V につなげる抵抗をプルアップ抵抗と言います。この用途で使う抵抗には 10kΩ抵抗がよく使われます。覚えておくと便利です。その他のピンは通常の操作では使用しません。LT バー、DI バーは電源のプラス、LE はグラウンドにつなぎます。回路図はこのようになります。では実際に0から9を表示させてみましょう。0、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10以降は光らなくなります。手で入力するのめんどくせえ。そういう時は4ビットカウンター IC を接続すると入力するたびに勝手にカウントアップ、カウントダウンしてくれます。カウンター IC には 74HC193 や TC4520BP などがあります。ここでは 74HC193 を使用してみましょう。先ほどの回路の入力部分に 74HC193 の QA から QD を接続します。カウントアップ、カウントダウンのところにはスイッチをつけてもいいですが、チャタリング対策が必要になります。チャタリングはスイッチを押した時に接点がバウンドし、一瞬オンとオフが複数回繰り返される現象です。チャタリング対策をしないと、一度スイッチを押しただけで複数回カウントされてしまいます。ここではスイッチを押したらカウントするのではなく、タイマー IC555 に自動でクロックを入力してもらいます。タイマー IC555 はパルスを出力する IC で、今回の回路と組み合わせるとストップウォッチのようなものが作れます。カウンター IC のデータ A から D に初期値を入れ、ロードボタンを押すとカウントが始まります。回路図はこのようになります。では実際に動作させてみましょう。初期値が0の状態でロードボタンを押すとカウントが0から始まります。カウントが1秒ごとにアップしていますね。これはタイマー IC555 からの信号の一周期が1秒になっているからです。タイマー IC からの信号はこのように計算することができます。初期値を4に設定すると4からカウントが始まります。9までカウントが上がると LED が表示されなくなりますね。これはカウント IC から10以上の数値が出力されているためです。次はマイコンで7セグメント LED を光らせる方法です。ここではピックマイコンを使用します。ピックマイコンってなんぞやって人はこれらの動画をご覧ください。ソフトのインストール方法、プログラムの書き方、ピックへの書き込み方法も詳しく解説しています。この動画ではピックと7セグメント LED をこの図のように接続してみます。続いてプログラムを書いていきましょう。プログラムの基礎的な書き方はピックパート4の動画をご覧ください。コンフィグレーション部分ではクロックを内部クロックに設定し、その下は基本この設定でいきます。内部クロック周波数を設定、端子を出力に設定、出力を0に設定します。これはピックのプログラムを書く上で必ず書くテンプレートみたいなものです。ファイルの中に実行したい処理を書きます。出力はこの動画の冒頭で紹介した心理値表を見ながら書いていきます。この心理値表は難易度1、2で使用したものとは少し異なり、RB7 から RB0 の順番に並んでいます。また、数字の6と9の表示も変更しています。7セグメントドライバだとあらかじめ決められた表示しかできませんが、マイコンを使うと自分の好きなように表示できるのが嬉しいところです。
時間を設定して1秒ごとにカウントアップするようにプログラムを書いてみます。プログラムをビルド、ビッグに書き込みして、ビッグを回路に取り付けます。最後にコンデンサを取り付けて電源をつなぎます。難易度2で紹介した回路に比べ、とても簡単な回路でカウントアップする回路を作ることができました。ではここで問題です。これは先ほど書いたプログラムの一部です。これによって7セグメント LED に表示される数字は何でしょうか？です。なんかわかりやすくディスプレイ7セグ0って書いたら7セグメント LED に0が表示されるようなプログラムが作れないでしょうか？実はできるんです。これは C 言語の関数という仕組みを使います。関数を定義する前に関数を使用するときはプロトタイプ宣言をします。関数を作成します。引数は num にします。スイッチ分では数に応じて7セグメント LED に表示する数字を変化させています。これでディスプレイ7セグ0やディスプレイ7セグ5のように書くとその数字を表示させることができるようになりました。今までは1桁のみを表示してきましたが、4桁くらい光らせられれば時計とか作れそうなのになって思いませんか？では4桁の7セグメント LED を光らせてみましょう。1桁を表示するのと4桁を表示するの何が違うのと思うかもしれません。では回路図から考えてみましょう。ビッグに1桁目をつないで2桁目ということでビッグ 16F1827 のピンの数では4桁の LED を光らせることができません。その悩みを解消してくれるのがダイナミックドライブと呼ばれる手法です。ダイナミックドライブは4桁のうち1桁ずつ表示させ、それを高速で繰り返す点灯方法です。高速で点灯させることによって、あたかも4桁が同時に点灯しているかのように見えます。実際に点灯している様子を見てみましょう。今スロー再生した人挙手。ダイナミックドライブをするにはダイナミックドライブ方式の LED を使います。データシートを見てみると A から G 以外にもそれぞれの桁のコモン端子があることがわかりますね。これによってたったの13ピンで4桁を表示することができます。では回路を考えましょう。難易度1から3までは仮想度コモンの LED を使ってきましたが、そろそろ7セグメント LED の使い方が分かってきたと思うので、難易度4ではアノードコモンの LED を使ってみましょう。アノードコモンなので部品内の配線はこのようになっています。では回路図を考えましょう。7セグメント LED の A から G の接続は難易度3と同じです。追加されたのは抵抗とトランジスタの部分です。マイコンによってどの桁を表示させるのかを制御する必要があるため、桁ごとのアノードピンもマイコンに接続されています。そのまま抵抗を介して接続していない理由は、流れる電流がマイコンの許容量を超えるからです。マイコンが1つのピンあたりに流せる電流は約 LED1 つ分ですが、ここには最大で LED8 つ分の電流が流れることになります。そこでトランジスタを挟むことで、マイコンは少量の電流を流すだけで7セグメント LED に大電流を流すことができるようになります。アノードコモンの7セグメント LED を使っているので、トランジスタは PNP 型を使います。さてここで注意です。アノードコモンの7セグメント LED と PNP トランジスタを使っているので、マイコンからの出力は全て不論理になることを頭に入れておきましょう。ではプログラムを書いていきます。ちなみに難易度3で書いた0と5を表示するプログラムをそのまま実行すると、光っちゃいけない LED が光っていることがわかります。難易度3の回路は正論理、この回路は不論理なので LED の点灯と消灯が逆転しているんです。まずはこれを直すために出力を不論理で書き直します。きちんと0と5が表示されるようになりました。では
次に1桁目から4桁目まで順番に1から4を光らせてみましょう。1桁あたり1秒間表示してみます。桁の選択も不論理なのをお忘れなく、点灯させたい桁の出力が0になります。いい感じです。次は1秒を1ミリセックに変更してみましょう。これで高速で点灯するので、人間の目には同時に点灯しているように見えるはずです。パッと見できています。スロー再生すると順番に光っていることがわかりますね。よく見ると他の桁の残像が残っているように見えます。そこで表示する桁を変更する瞬間に一度すべての LED を消灯させてみます。さてここでめんどくさがり屋さんの登場です。1桁ごとにわざわざ書くのは大変ですし、プログラムもすごく見づらいです。そこで4桁まとめて入力すると、それを表示してくれる関数を作成します。これは C 言語の知識をかなり使うので、処理の内容が気になる人は C 言語を勉強してください。難易度4ではダイナミックドライブによってマイコンの使用するピンを大幅に削減できたり、4桁の数字を表示することができました。しかし、もっと複数の桁を表示したい、マイコンのピンをもっと節約したい、もっとおしゃれに数字を表示したい、といった要望も出てくるかもしれません。そんな要望をすべて叶えてくれる素晴らしい部品が、この8ビットシフトレジスタです。これを使えば、たった3つの信号によって無制限に桁を表示させることができ、さらにおしゃれに表示することができます。では使い方を見ていきます。まず最初にビットシフトについてです。ビットシフトは各ビットの値を左または右にずらすことを言います。例えばこれを左にビットシフトするとこのようになります。反対に右にビットシフトするとこのようになります。8ビットシフトレジスタには代表的なものに 74HC595 があります。SER、SRCLK、RCLK のたった3ピンで QA から QH の8つのピンの出力をコントロールできます。左にビットシフトしている実際の動作を見てみましょう。これを7セグメント LED に置き換えるとおしゃれに光ります。0と1を正しく並べればきちんと数字を表示できます。マイコンから 74HC595 への入力には主に SER、SRCLK、RCLK の3つを使います。SER はシリアル入力端子で読み込みたいレベル0か1を入力します。SRCLK が0から1に信号が変化したとき、SER に入力された信号を読み込み、ビットシフトします。RCLK が0から1に信号が変化したとき、QA から QH の端子から出力します。1を入力するには SER を押した状態で SRCLK を押し、最後に RCLK を押します。0を入力するには SER を押していない状態で SRCLK を押し、最後に RCLK を押します。
8つの LED すべてを点灯、消灯させてみます。パターンを作ります。RGLK を最後に押すと、それまでの入力パターンが一気に出力されます。8ビットシフトレジスタの基本動作についてはこのくらいにして回路を組んで動作させてみましょう。回路はこのようにします。プログラムを書いていきます。RB0 に SER をつないでいるので RB0 イコール0、RB0 イコール1のように書けば SER に信号を入力できます。しかし、少しわかりにくいので C 言語のマクロという機能を使って RB0 を SER に置き換えます。これで SER イコール0、SER イコール1と書けば RB0 から0や1が出力されるようになりました。SRCLK と RGLK も同じようにします。では、0を光らせてみましょう。0を光らせるにはこのように入力します。この一連の流れで0が入力できました。1を入力する場合は SER の値を変えるだけです。処理が長くなるので難易度3や4と同じように関数化していきます。
このように配線すると、プログラムはそのままで簡単に桁線を増やすことができます。